青い宝石、触れると即死。嘘マジクイズ。真実を見抜けるか。こんにちは、ミナです。今回は熱帯雨林に生息する美しいコバルトヤドクガエルを紹介します。体長は30ミリから40ミリ程度。宝石のような美しい青い体を持つこのカエル。実は1匹で人間を10人殺すことのできるほどの能力を持っております。それは、皮膚からバトラコトキシンという最強の毒素を分泌することです。アルカロイド系の神経毒のため、人間が触れることも NG とされています。綺麗だからといって触らないようにしなくてはいけませんね。いかがでしたか？こんな不思議な動物は実在するでしょうか？正解は、実在します。真実を見抜けましたか？チャンネル登録よろしくお願いします。